あなたが知っている進撃の巨人は、本当の進撃の巨人ではないかもしれない。進撃の巨人のナレーション、アルミン・アルレルト、彼は言っている。調査兵団は夢見がち、僕たちの物語を。つまり視聴者は、アルミン軸の物語を見せられているわけだ。物語とは、作者の見聞や想像をもとに、人物、事件について語る形式の文学作品、フィクション要素が多い。フィクション。このフィクションと相反するのが、史実。最後、アルミン以外にも語り手がいる。それは、ヒストリア。ヒストリアとは、知書や史実を意味する。ヒストリアは、エレンは知る限りの未来を私に伝えました。と言ってる。つまり、エレン軸の史実を知っているのは、ヒストリアなのではないか。ヒストリアというと、疑惑がある。ヒストリアの娘の父親、エレン説。キャラクター名鑑で、ヒストリアと幼馴染の間に生まれた娘、って書いてあるが。それはヒストリア女王としての公式発表に過ぎないのかも。根拠は、進撃の巨人の元ネタは、大筋は北欧神話。北欧神話におけるヒストリアは、黄金の化身である女神フレイヤ。フレイヤの夫は、劇場、という意味の名のオーズという神。オーズは放浪癖がある。すでにエレンっぽい。オーズとフレイヤの間には娘がいる。フレイヤはやたらモテて、性に対して自由。それ本当にヒストリア。フレイヤには、人間の愛人もいる。あだ名は、愚かなおったる。人間の愚かなおったるって、もうそれサスペンダー男じゃ。オーズはフレイヤが愛人を作ったので、帰ってこなくなってしまう。フレイヤの娘のフノスは、帰ってこない父と母を引き合わせられるのは自分だと思っている。そして、ぐらつく道、という人間界と世界をつなぐ道で父を待つ。道って言った。フノスはそこで門番であるヘリュダム神と仲良くなり、この世の成り立ちを聞くのが好きになる。それ、過去の記憶を見ているってことでは。そう。ヒストリアの娘は、末代の進撃継承者、そして、初代の進撃の巨人継承者である、マリア・フリッツが、転生した姿。初代進撃の巨人、とか、末代進撃の巨人、とか、転生、とか。初代は、ミラムマヤ、で調べて、末代は、北欧神話における進撃の巨人の元ネタが巨大ヘビヨルムガンドであることに理由がある。ヨルムガンドは自分の尻尾をかじっている。つまり頭と尻尾が同じ。初代がマリアなら末代もマリアとなりそう。マリアが真の黒幕。マリアが進撃軸でできることを過去から順番にやったのかもしれない。ということはエレンは過去を変えてないのか。変える必要もないしできないのかもしれない。北欧神話には過去を変えることができる能力筋者などいない。なんでマリアだけ転生したの？ちゃんと、ローゼとシーナも転生している。ローゼは里親要塞の赤ちゃん。シーナは赤ちゃんリレーの赤ちゃん。ヒストリアの娘はマリアなので、最後まで進撃のお仕事してからヒストリアの娘に転生したのかもしれない。かもしれない。つまり、進撃の巨人のストーリーは3層構造。1層目は、アルミン軸の夢見がちなフィクションめいた物語。2層目は、ヒストリア軸のエレンの伝えた史実。3層目は、初代進撃と末代の進撃継承者である、マリアの2000年間の母ユミルと三姉妹に自由を求める愛のストーリー。となるのかもしれない。確信しかないけどね。この3層構造は、北欧神話の世界が、天上界、地上界、地下界の3層で構成されていることとも一致する。フリッツ三姉妹の転生も、ちゃんと北欧神話のナルン三姉妹と合致する。そして、実はこの3層だけではない。別の神話をなぞった、リヴァイを主人公としたサイドストーリーが大胆に練り込まれている。こっちは断念。リヴァイ軸のサイドストーリーは断念できる。こっちは割とそのまんまに近い。なお、内容はリヴァイのラブストーリー。リヴァイ軸のサイドストーリーは後日紹介できるかもしれない。